リアリティサムライ、運命だ。佐藤隆太さん、ありがとうございます。ビッグモーターのあれやん、これよく見たら佐藤隆太あれになってるやん、木崎になってるやん、これ。おい、ビッグモーターと掛け合わせ、これ自分でもしこれ、ま、考えたんやったら天才やけど、絶対どっかのネタのパクリよな、これな、どう見ても。これなかなか伝わらんけど、これこれ木崎やん、これよう見たら、よう見たら木崎なんやけど、ほら、木崎やんけよ。そう、フロント、これだからビッグモーターの CM に出てる佐藤隆太も車叩きまくってるっていう、そういうネタでしょ、要は。めちゃくちゃ笑顔だって、もう俺の中ではもう佐藤隆太イコール川藤やからさ、ルーキーズの。めちゃくちゃ笑顔やん。ガラスをそう破壊して修理するやろ。まさか木崎もここでリサイクルされると思わんかったやろな。What do you wanna sell? Thank you. 本人名乗り出ろって。顔が最高とか。佐藤隆太マジでとばっちりよな、ほんとにな。なんもあの人悪いことしてないの。ただ CM 案件やっただけやのにさ。090-2054-3955。 おい、なんか電話番号貼られてると思う。何の電話番号やこれ。電話帳ナビ特定できませんでしたってなってるけど、やばいな普通に。おい、誰かこれ非通知かけてや、誰か非通知かけて、これ暇な人。非通知やったらバレへんやろ。お、連投せんで、連投せんで、誰かかけるよこれ非通知やった。今年のね、4月13日に作られたアカウントやで、これ。誰か非通知かけよう。嫌よ、つけたらかかるから。連投声で、早くかけたれって言ったから。非通知やったらバレへんやん。誰かかけたれよ、かけてみたけど、着信拒否みたいなのされてるって。何のためにじゃ連投してんのよ、そもそも。何や、着拒って。なんで連投してんの、じゃ、この人は。他人のを晒してて、その人がもう嫌がらせ受けてたれ。昔モナチャットとかでなんか流出した電話番号をひたすら晒したやつおったな。これ遊びでかけたらぶち切られてんけど、いきなりかけた瞬間に、うわぇ、いいかけてんじゃんってめることやれって言って、いきなり吠えられて、へへってなったよ。変なおっさんガチ切れしとった。死ぬほどかけられまくってたよな、多分な。中には気違いのやつもいてさ、自分で携帯の番号を晒してやると思ったけどね、普通に。回れ回れメリーゴーラン、もう決して止まらないだよ。